ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。夢かと思った。今この瞬間。こんにちは、先生。これからよろしくね。ミレニアム学園。ベリタスの副部長、加賀美千尋。説明や解説が必要なら私に任せてください。それで今から何をすればいいの？ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。はじめまして。ミレニアム学園、音瀬こたま。先生の声が聞こえたのでここに来ました。
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。説明や解説が必要なら私に任せてください。小さいからって舐めないで。将来性はものすごいんだから。本の中の物語のように私たちの物語が始まります。ゲヘナ学園給食部のジュリと言います。お腹が空いたらいつでも私に言ってくださいね。ご主人様と一緒に楽しい一日を始めちゃおう。私のことを探してくれてたの？一緒に美味しいもの食べに行こうよ。試練が怖いとき、苦難に負けそうな時、私が一緒に立ち向かってあげましょう。ミレニアム学園、音瀬小玉。先生の声が聞こえたのでここに来ました。ゲヘナ学園救急医学部の部長、氷室瀬名です。
以後お見知りおきを。